じゃあどうしたらいいんだろうと思って、以上顔が広がるのは本当に嫌だって言っていて、そこで調べていったんですね。多頭式リンパケアっていうのがあって、歯医者さんもしかも考案したケアで、試しめにいいよっていうふうに言ってて、でもっと調べていくと、YouTube 動画が結構入っていて、この頃は本当、真似してミニタブ回しってやってたんですよ。で、その時、ある時に Facebook 動画が、Facebook でやってる動画が上がってきて、そこにバストアップセルフケアっていうのがあって、もうバストアップセルフケアが結構寂しくなったしなと思ってやり始めたんですね。その時が、本当初めてやったんですけど、こんなで大きくなるかななんて、で、テレビを見て思ったんです。パスッと見たら、ポコンと膨れてて、これすごいってなって、で、検索したら、夕方にちょうどカリオカがいらっしゃって、しかも私が見た動画はカリオカの動画だったんですね、シェアされてた。で、これを習いに行こうと思って、1週間後にあるセルフケアレッスンに申し込んだのが最初の公式に踏み込むきっかけとなりました。公式やっててよかったなっていうのは、とりあえずそこで習ったケアが、すごく寝てる時とか、背中が痛くて起きるようなことがよくあったんですね。これを教え体操するだけで、夜で安心して眠れたりしたんですよ。でその時にですね、思ったんですよ。これって人に知ってたらすごく嬉しいだろうなって。安心して眠れるってすごく価値のあることだと私は思っているので、すごいなって思ったところから、少しずつ手塾とか習いに行くようになっていきました。で、最初のセルフケアマスターを取りたいなと思ったのは、無料体験会っていうのが最初だったんですよ。もっと手軽に公式を知ってもらいながら、技術やセルフケアを知ってもらうっていうことが最初の目的からセルフケアマスターっていうのになっています。で、今も、レッスンに来られた方が、こんなんでいいんだって、やっぱり私って本当に手軽にできるケアがたくさんあるじゃないですか。こんなんでいいんだって